皆さんこんにちは。ロンドンのゆうきんです。今日は飼い猫を紹介したいと思います。この外。あれこっちか。あれ見えない。はい、飼い猫のロンちゃんです。目の色はゴールド色ですね。はい、こんな感じです。全体的にはこんな感じ。太り気味と痩せ気味の半分かな。そんな感じです。ちなみにロンちゃんは首をつけています。あまり見えないと思いますけど、ロンちゃん、はい。見えなかったか。見えない。お魚です。ちょっと緑色の見えましたね。はい。そして特徴。こんな強引にやってかわいそうだと思う人もいると思いますね。アメリカンショートヘアです。里親募集でもらってきました。アメリカンショートヘアは肉球が特徴らしいです。またちなみに肉球を押すと爪が出てきます。肉球明るい場所だと目が細長くなり、夜になると丸くなりますよね。ロンちゃん外出たがってる。では今日はここで終わります。また見てね。バイバイ。バイバイ。で